めでヘッドを立たせるイメージ。ヘッド立たして下使って打つイメージ。下使う、下半身、下半身使う、下半身もしっかり回して上からしばくイメージ。ドリルっすね。あの、うん、自分で決めてる、うん、これカープからやってるんだ。これでなんかどういう効果があるとかなんかある？まあ、こうやっては打たないですけど、いざとなった時に高めをこうスパッて出せるとか、まあ、あとはもうあれですね、下半身しっかり使って打つっていうイメージ。まずバッティングの入りで下半身しっかり、はい、下半身使って回して、あとはまあそれ下が回って上がついていく。これもまあ近いっちゃ、まあ、これも近いです。これインハイのインハイのイメージで体閉じて、でポイントのだいぶポイントちょっと前めに置いて、この打ち方としては一緒。あ、でもほぼ一緒です。下半身を、はい、ただ体締めて打つかちょっと開くか。この締めて打つことで体の開きを抑えるとか、またじゃあさっきよりちょっとまた違った格好、角度、意味合いを持たせて、はい。右足を、これは普通にあの軸足にしっかり乗せて、こっちの足に乗った感じをイメージさせて打ちに行く。左足に乗っけて、左足こっちにちょっと感じといて、でちょっと前傾保って打つっていうイメージ。これはいつ頃から？これはでも今年ですね。あ、今年から。キャンプから一貫して、はい、ちょっと続けてやってみてるやつ。なんか効果感じることとかあります？いざバッティング練習になった時にこうしっかり乗ってるなとか。まあ、でもバッティングはやっぱ下半身なんで、軸足大事なんで、そこでちょっとゲージ入る前に意識して。3つとも結構上半身の動き特徴的だなと思ったけど、意外とも意外と下を使ってる。下意識して、次ないか、あれか、これね。ボールの内側に入れようとしたらやっぱりああいう感じになるんかなって見てて、ファールを打つのもそうなんですけど、あれを引っ張れるのもすごいと思います。低めはこう出して、高めはこう出して、まあしっかり下使って上と下の上半身と下半身の連動させるっていう。いろんなやり方で、まあ多分人によっていろんなやり方あるんで、まあ、合う合わんもあると思うので。大事なのは意識づけっていう。まあ意識と、まあどうやって自分が打ちたいか。まあ、理想に向かって。まあ多分自分の体の使い方の限界もあるんで。まあ自分に合った体の使い方。そこを理解するのが一番大事ですね。そこを理解しとかないと逆に、多分。わかりました。ありがとうございます。はい。じゃあ、学生にアドバイスをする。アドバイス。学生のうちはもう反復練習ですよ。数打って、体で覚えて。はい。わかりました。はい。ありがとうございます。ありがとうございます。はい。すごい。